はい、ゆきです。動画をご覧いただきありがとうございます。今日は資産ブログのキャラクター設定で見落としがちな、最重要項目とはです。よろしくお願いいたします。今あなたはブログで情報発信をしていますか？情報を発信する発信者としてのキャラクター設定はどのように決定されたでしょうか？まさか名前をつけてアバターを決めましたで終わっていませんよね。キャラクターは自分自身の分身だから、自分の思った通り感じたまま発言していけばいいやと思わないでください。ありのままのあなたで思った通りブログを書いてもいいのは趣味のブログのお話です。この動画をご覧になっているあなたは資産ブログを作りたいとお考えですよね。でしたら情報発信者であるキャラクターは私人ではなく公人にしましょう。資産ブログのキャラクターは私人では書きません。よく公式ブログとか公式メルマガなんて呼び方がありますよね。またはオフィシャルブログとかだったら、そこで発信するキャラクターも公人でありオフィシャルな存在であるべきです。公人であるキャラクターは当然ながら読者さんをご案内する案内人の役目を担います。少しおしゃれな言い方をすればコンシェルジュでしょうか。コンシェルジュとはホテルや百貨店、レストランなどでお客様のあらゆるリクエストにお答えするプロのスタッフのことです。つまり、読者さんのご案内係なわけです。ブログのプロのコンシェルジュとしてしっかり読者様をご案内いたしましょう。さらにこのキャラクターはあなた自身のコンシェルジュでもあります。ブログのキャラクターとはあなた自身が迷った時に案内してくれるコンシェルジュでもあるんです。また悩んだ時にアドバイスをしてくれるアドバイザーでもあります。そんなキャラクターがいたら、本当に存在したらとても素敵ですよね。というところがミソなんです。ブログのキャラクターとはあなたがこうありたいと思う憧れの存在として設定してください。理想の人物像をキャラクターとして設定するんです。どういうことかというと、キャラクターは今現在のあなたよりもずっと進化した理想の姿なんです。なのでキャラクターをあなたが理想とするタレントや女優さんを設定するのもいいです。例えば憧れの人物2人を足して2で割ったような人なんてのでも OK です。理想像を設定したらブログで情報発信をする際はその人になりきってください。理想の人ごっこをやりましょう。本気でやります。全力投球するほど良いです。なぜそんなことをするかといえば、自分自身を高めるためです。ありのままのあなたの姿ではなくて、未来の進化したあなたの姿として発言してください。そのように情報を発信していくんです。理想の人物を真似しながら、理想の人物になりきりながらインプットアウトプットを繰り返します。そうすることで本当に理想の自分に近づいていくことができます。そんなまさかと思われるかもしれませんが、これは実は成功している人なら誰でも実践してきたことです。ありのままの自分ではなく、理想の自分の姿を追って自分を高めていってください。追い求めていくことでブログもあなた自身もどんどん洗練されていきます。ブログとあなた自身が洗練されていくと自然にブログの価値も高まるので、結果的に読者様が増えるんです。
正のループ、これを自ら作り出していきましょう。そうすることであなたはどんどんと成功に近づくことができます。本日は以上になります。最後まで動画をご覧いただきどうもありがとうございました。メールレターやチャンネル登録お待ちしています。ぜひ次の動画でもお会いいたしましょう。ありがとうございました。ゆきでした。